はい。ウェールズ語の基本の第4章、第4課、グエルス・ペトワル、ね、これの、解説をしたいと思います。はい。では、まず、テキストでですね、こちらを音読しますので、後に続けて、発音してください。いきましょう。シュマイヒアン、シュディヒ、グエン、ダマーバフリンディ、ヨシミ。Mae hi'n dod o Japan. Ydy hi'n medru Cymraeg? Ydy. Mae Yoshimi yn siarad Cymraeg yn dda iawn. Ardderchog. Yoshimi iawn? Wyt ti'n dysgu Cymraeg yma? Ydw. Nes gwrdd â chi? A ti hefyd. Croeso i Maglein. Nawr de, beth rydw ti eisiau gael, Yoshimi? Coffi a bar y brith, os gwelwch yn dda. Yoshimi, galw fi'n ti, iawn? Iawn, diolch. Coffi a bar y brith, os gweli di'n dda. はい。では、次のページのこの語彙を発音してみましょう。じゃあ、こちらでパッて示しますので、これ見たら、まず皆さん自分で発音してみてください。その後私が発音しますので、またそれを聞いて発音してください。いきます。では、これ最初はバラブリス。バラブリス。次、コーヒー。コーヒー。友達。フリンド。お茶。テー。私の友達。ヴァフリンド。あるいは、この最後の「い」をつけて、ヴァフリンディ。動詞いきましょう。来る。ドード。学ぶ、教える。ダスキー。座る。エイステッド。何々語を話すことができる。メトリー。仕事に行く。ミンディルグワイズ。走る。フレッテック。話す。シャラッド。素晴らしい。アルデルホグ。次、副詞いきます。毎朝。ポポレ。毎日。ボプティーズ。ここで、ここに。アマ。朝早くに。アンガナルアナボレ。はい、その他の表現。ちょっとここでちょっと修正なんですけども、ここの W の前に R をつけて発音してください。いきます。何が欲しい？ Beth Riti Eshai Gail。 どこどこへようこそ。Croeso i。 こちらは何々です。Dama。
私のこと T って呼んで。ガルヴィン T。わかりました。ヤオン。わかった？ヤオン？さて。ナオルテ。お願いします。二つあります。最初は、オスクエルハンダ。もう一つの言い方が、オスクエリディンダ。はい。だいたい皆さん文字を見て発音できるようになったでしょうか。はい。ではまず、最初、ご覧ください。プリント4の1、ペトワルインです。はい。ここで、あなたという、言葉、代名詞がありました。これまでやったのは、ヒですね。ラディヒンとか、アディヒンシャラトムラクとかで、ヒって使ってきましたよね。で、ウェールズ語では、ここに書いてある通り、この話し手との親密さによって相手を指す言葉が違って、今まであったheっていうのと、もうちょっと親密な関係、友達関係とか、ね、そういった時に用いる t っていうのがあります。なんかここにね、tv っていうような、パーティーの名前があるんですけども、これ、あなたと私みたいな感じなんだけど、これ、なんかね、幼稚園で使うような、ね、幼稚園で行われるパーティーの、なんかパスポスターみたいで、ね、幼稚園なんかはみんなね、仲いいから、t-r-v、これね、あなたと私って意味なんですね。うん。で、こういう t っていうのがあります。t 使うのは、家族間とか、友達同士とか、大人が子供に対してとか、それから、飼い主がペットに対してとか、それから、お祈りの中で神に対して用いてたりするんです。で、これって皆さん、フランス語とかドイツ語とかスペイン語で同じようなことがあったと思うんですね。あなたってことを表す2つの出会い詞があったと思いますけども、それと同じです。会話の中でも、グエンさんは、ヒアンさんとか、ヨシミさんに T って言ってて、こういう若いね、ヒアンさんとかヨシミさんたちは、グエンさんのことは He って言ってるんですね。そういうような、使い分けがあります。もう今結構なんか、ウェーズ語話者で、お互い仲良し同士でね、話すことが多くて、初対面でもね、t を使うようなこともあります。ちょっとなんか私なんかは、最初はね、さすがに t 使って、だんだんなんかね、長くなってきたら t を使うようにしてるんですけども、ね、もしそういうことがね、判断しなきゃいけないときがあったら、ね、状況に応じて、使い分けるようにするといいと思います。はい。で、こういう t っていうのがあるので、それの時に使う、それを用いて、例えば、君は何々しますかって、今までやった、レディヒンとかね、あれとちょっと違う言い方が出てきます。だから、例えば、今までね、あなたはウェーズ語喋りますか？アディヒンシャラトムライクって言いますよね。で、それが、しかしいな間柄で、君ってウェーズ語喋るのとか風に言いたいときには、ここにある、ウィティンっていうのを使うんですね。ここに今、ウイティンダスキックムライかなっていう文章が、会話で出てきましたけども、ね、それを、使います。まずね、肯定文というか、君は何々しますっていうような言い方をするときには、ルイティンっていうね、これで始めればいいんですね。あとは全部一緒です。例えば、ここに例文がありますけれども、ルイティンブイタバラ。君はパンを食べています。ね。っていうふうに言うわけです。で、この最初のルを取ってしまうと疑問文になります。だから、ウイティンブイタバラで、それに対して、はいだったら、これまでと一緒で、I do。ノーだったら、ナーカドゥというふうになります。で、この答え方は、今までと全く一緒です。はい。ちょっとこちらに、例文がありますね。ちょっとこれ見てみましょうか。ね、君はウェイズ語上手で話すね。ね、ちょっとこれ読みましょう。後に続けて発音してください。Routine syarat kemerakan dah. Routine syarat kemerakan dah. それから、疑問文。こちらも読んでみましょう。Uitin puita reis pobdit? Uitin puita reis pobdit? はい。ね、この R を取っただけです。で、今度、否定文ですね。君はこれこれしませんっていう時には、こちらですね。do it them という言い方をします。
これで始めれば、あとはね、部分は一緒です。ちょっと例文読みましょうか。Doe it ddim am bwyta bara. Doe it ddim am bwyta bara. はい。この仕組みは今までやった否定文と場合と同じです。ね、do の部分が否定文で、否定で、この them でもう一回ね、否定を表すんですね。これで否定文を作ることができます。うん。なんかね、君はこれこれしませんってなんか断定するのちょっとおかしいですから、そういう疑問文を、相手に対して疑問文と、否定文言うときには、終わりに witty ってつけると、これこれしないよね、みたいなね、ニュアンスが加わります。ちょっとこれ読んでみましょうか。君は今日仕事に行かないよね。Doe it ddim am mynd i'r gwaith heddiw, wyt ti? Doe it ddim am mynd i'r gwaith heddiw, wyt ti? はい。じゃあちょっと、この疑問文とか否定文の練習を、してみましょう。じゃあ、こちら出てきますので、こちら出てる文を、後に続けて読んでください。君はチーズ好きって言うんですね。はい。このやりとりを後に続けて読んでください。Wyt ti'n hoffi caws? Ydw, rydw i'n hoffi caws. Wyt ti'n hoffi cwrw? Nag ydw. Dydw i ddim yn hoffi cwrw. Wyt ti'n codi'n gynnar? Ydw, rydw i'n codi'n gynnar. Wyt ti'n mynd i'r gwaith heddiw? Nag ydw. Dydw i ddim yn mynd i'r gwaith heddiw. Wyt ti'n siarad Saesneg? Nag ydw. Dydw i ddim yn siarad Saesneg. Rydw i'n siarad Cymraeg. はい。では次。この4、ポイントの4の3で、彼とか彼女はこれこれしますというね、こういった言い方を、紹介します。例えば、テキストの中、会話の中で、Mae Yoshimi and Charles Cymraeg and that っていうのがありましたよね。よしみは、ウェーズ語を上手に話す。ね、こういった言い方を紹介します。まずね、三人称の代名詞でありますよね。英語だったら he とか she とか。でそういう言葉が、彼は、ウェーズ語では、彼はっていうのは A って言います。A。彼女っていうのは he って言います。まずこれを使います。ね、皆さん分かってますよね。三人称というのは、話し手でも、聞き手でもない別の人のことを指します。で、だから、主語が A とか he だけじゃなくて、こういう人名、ダービスとかヒアンの時も、ね、ここで紹介する形を使います。はい。で、この時に使う動詞の最初の言葉は、前って言うんですね。例えば、彼はこれこれしますだったら、前例えば、ブイタバラとか、彼女はこれこれしますだったら、マイヒン、シャーラットカムライクとかね。それから、なるんですが、この今度、主語がね、絵とか非じゃなくて、人名の場合は、まあ、こうなるわけですね。例えば、ダービスだったら、My David and Vita Cows とかね。こんな風になるわけです。これ、彼とか彼女の時には、こうやって絵とか非がね、母音で終わってるので、この案がくっついて、円とか品になっちゃうんですが、ダビッツみたいなこういう人名の時は、こうやって分かち書き、ちゃんと案ってね、別々に書くことが多いです。ちょっとじゃあ例文読んでみましょうか。ね、彼は今日学校へ来ます。Mae em mynd i'r ysgol heddiw. Mae em mynd i'r ysgol heddiw. はい。では、ジョンは朝早く仕事に行きます。Mae John am mynd i'r gwaith yn gynnar yn y bore. から、リアンは毎朝お茶を飲みます。Mae Rhian yn yfed te bob bore. はい。で、じゃあちょっとね、少し、だけちょっと文法のもう少し話をしてみましょう。
ですね。ちょっと待ってくださいね。はい。このね、bod という動詞があるってことはもうね、すでに紹介しましたけども、英語の be 動詞に当たるような動詞です。だから意味は存在を表す、これこれにあるってことを表すんですが、それが現在形で、主語が一人称、二人称、三人称で単数、複数、それぞれによって、こうやって形が変わっちゃうんですね。bod って B で始まってますけど、全然 B で始まらないんですね。でもうすでにやったのは、一人称単数の時は ado っていう形になる。bod がね。で、一人称の、二人称の単数の時には adich。これはまた丁寧な言葉を話す関係の時の場合ですね。それから親しい間柄の時には with、こうに変わる。で、それから、前の彼、私たちはっていうのが主語の場合、複数時には、一人称の複数時には adin。で、二人称の複数、あなたたちはこうですって時には adich。これを使いました。だからこれもね、すでに学習したやつなんだけども、今紹介しているのはこの三人称のね、単数の形で、bod っていうのが前っていう形になっちゃうんですね。ちょっと他とちょっと全然違いますね。全部これ y で始まってるんだけど、三人称単数だけは、ね、前で始まります。でね、ちょっとなんか、前の課で覚えてらっしゃる方は、ウェールズ語の肯定文って、なんかその最初の R っていうのが、なんか肯定を表すようなね、その話しましたよね。で、そういうのが、まあなんか一見するとないですよね。ちょっとそれについてなんですけども、本当はあるんですよ。例えばね、マエンブイタ、マヒンブイタ、マイリアナンブイタ。だから彼は食べます。彼女は食べます。リアンさんは食べます。これをね、なんか正式な書き言葉で書くと、こんな風になっちゃうんですね。全部ね、本当は Y っていうのがあって、前、とかひとかひやん。で、ブイタ。こんな風になるんですね。書き言葉で書くと、すごくね、なんか厳かな文体で書くと、こうやってね、前の前に、ね、Y があるんですね。ちょっとダジャレじゃないんですけど、ね、ここに Y っていうのがあって、これがちゃんとね、肯定ってことを表しているものがあったんです。なんだけど、これが、口語だと、Y がね、ちょっと発音、あまり強くない音なんで、なくなっちゃって、ね、こんな風になるわけなんです。だからね、仕組みとしては同じです。ちょっとこれ使って言うと、あまえ、アンブイタっていうの作りは、ここの部分が、肯定文であることを表し、この前っていうのが、ボットっていう動詞、ね、いわゆる B 動詞のウェズ語版の最人称単数形の現在形である。で、これが主語です。で、アンっていうのが、まあ、起源的にはね、何々の中にってことを表して、で、その後に動詞が来る。だから意味としては、彼は食べることの中にいます。これが転じて、彼は食べていますっていうなんですね。で、これが口語では、マイエンブイターのふうになるわけです。よかったでしょうか。はい。では次。はい。では読んでみましょう。絵とかね、言葉が出てきますので、それを読んでください。いきます。ビール飲んでますね。My dove is an avid guru. はい。カトリンさんは就寝するとこです。My Catherine a minder gwely. リアンさんはコーヒーを飲んでるとこです。My Rian an avid coffee. My Aled an coding gannar. はい、こんな感じです。じゃあちょっと休憩しましょうか。はい、次は、疑問文とか否定文の紹介しますね。はい。ちょっとこれ、彼は彼女はこれこれしますかっていうのが、アディエンとかアディヒンって言うんですね。あるいはアディダビス。こうやってアディって形使うんです。で、さっきなんか表を見たときに、あれって思った方はいるかもしれませんが、なんかこの三人称の、ボッドの変化系のこの表を見ると、こうやって、なんかね、他のところはアドゥとかアディウィットとか1個だけじゃないですか。まあ、こう2つありますけど、ここはね、前があって、アディがあるんですね。なんで2つあるのって思った方もいるかもしれません。ね、
このね、三人称の単数の場合は、肯定文の場合の使うボットの形と、疑問文とかね、否定文で使うね、ボットの形が違うんですね。adi を使うんです。だから前がね、adi に変わっちゃうんですね。で、それだけ覚えて、気をつければ、他は全部一緒です。じゃあまずね、疑問文答えてみましょう。発音してみましょう。彼女はウェールズ語を話せますかって言うんですけど、adi him metri Cymraeg?adi him metri Cymraeg? ですね。で、答えるときも、この adi の形を使って、adi のだったら、naakadi っていうふうに答えます。じゃあちょっとこのね、例文他にも出てきますので、読んでみましょうか。ちょっとね、ここにちょっとパーテ説明ありますので、今ね、ちょっとラドゥインとかその場合とちょっと違うよってこと書いてありますので、ちょっと読んでおいてください。じゃあ、ダビッツは毎朝走りますか？ Adi David ang rhedeg bob bore? はい。で、Adi mae'n rhedeg bob bore? ね、こんな風に使います。で、否定文の時ですね。彼とか彼女がダビッツはこれこれしませんって言いたかったら、ね、こんな風に言います。作りは全部同じですね。アディーノが前に do があって、ダディで始まって、主語が来て、で、もう一回 them と言って、an が来て、あと続くわけです。じゃあちょっとね、例文読んでみましょうか。彼女は、ウェーズ語を話すことができません。このね、使っている動詞はメットリーですね。メットリーが、これ、何々語を話せるっていう意味がありますから、これ読んでみましょう。Dad hi ddim am medru Cymraeg。あるいは、ちょっともう一回この質問を読みますね。Ydy Dafydd yn rhedeg bob bore? Nac ydy. Dydy e ddim yn rhedeg bob bore. ね、こんな風に、ね、なります。ちょっと今、このページにないんですけど、この前のページにね、この前って形は、しまい、今やってありましたよね。元気っていう方で、しまいって言いますよね。で、その前っていうのは、ここで紹介したこの前です。それから、もう一つなんだけど、ここにね、実は今これ前があって、アディがあって、このね、アドがなくてね、この U って形もあるんですね。だからね、三人称の単数ってちょっといろいろ形があるんですね。前があって、アディがあって、ここに書いてある U。で、だからね、アディエン・フレデック・ボッポレ、この質問ね。アディエン・フレデック・ボッポレ、彼は毎朝走りますかっていうので時って、U が使ってね、ユエン・フレデック・ボッポレっていうこともあります。で、この U の前に do がついて、否定文で、do e ddim yn rhedeg bobore なんていうこともあります。ちょっと混乱しちゃうかもしれないので、ここではちょっと統一して、RD の形使いますけども、ね、ちょっとこういう形、こういうね、U っていう言い方もあるってことを覚えておいてください。ただね、この U っていう、この言い方は、Beth you eich enwch あなたの名前なんですかって時も、実はもう使ってるんですね。Beth you eich enwch の U が、ボード同士の三人称のね、単数形だったんですね。You って。だから、もう実はもう紹介がされてるんです。ね、はい。じゃあちょっと練習してみましょうか。はい。じゃあね、じゃあ後で続けて発音してください。じゃあね、これ、絵を見て答えてくださいね。もしこれが合ってれば、肯定でアディ。で、その後ね、ちょっと文をもう一回続けるような感じにしてみてください。いきますよ。この絵を見て、Ydy Dafydd yn yfed cwrw? 飲んでますね。から、Ydy mae'n yfed cwrw? これどうですか？はい、これ、nawr っていうのはね、今って意味です。いきますよ。Ydy Catrin yn mynd i'r gwely nawr? はい、今、就寝するとこっぽいですね。だから、Ydy mae hi'n mynd i'r gwely nawr? ですね。はい、じゃあ次。はい、この疑問文見てくださいね。これテーってのはお茶ですよね。ちょっとこれ見えますか？この飲んでる、この女性が飲んでるもの見えますかね？いきますよ。Ydy Rhian yn yfed te? Nac ydy.
ダディヒズマンアベットティマイヒンアベットコーヒー。ね、こんな風になりますね。では最後。なんかこの人ね、ちょっと遅く起きる人だというふうに、ね、そういうふうに考えてくださいね。それに対して、こういう質問を言いますと、Adi Alet ang coding kanar? Nakadi. Dadi Edim ang coding kanar. Mayan coding huir. ね、彼は遅起きです。ね、こういう言い方ありましたよね。テキストの273ページ見ると載っています。はい。はい。ポイントの4の4に進みましょう。会話の中で、コーヒーとバラブリスお願いしますっていうようなね、文がありました。そこのところの表現が、コーヒーあバラブリスオスクエリディンダというものでした。最後はこうでしたね。で、このね、この長いこの文章は、これ英語で言ったらね、プリーズって意味なんですね。で、ちょっとこうやって長いんです。で、この意味なんですけど、ちょっとまずね、2つの言い方、まず練習しましょう。he を使うような間柄、だからまだ会ったばっかりとか知らない人の場合ね、そういう人に対して、お願いしますという時には、これを言います。ちょっと後に続けて発音してください。オスクエルフアンダー。オスクエルフアンダー。はい、もし、親密で t を使うような間柄の場合は、こうやって言います。オスクエリディンダー。オスクエリディンダー。はい。で、英語の please ね、一言で終わっちゃうのと比べるとかなりややこしいですよね。ちょっと私もね、please ってウェイズ語でなんて使って現地で聞いたら、これが返ってきて、覚えられないよっていうふうに思いましたけれども、理屈をね、わかると覚えやすいかもしれません。もしっていうのはね、os って言いますね。英語の if にあたる言葉が os って言います。で、このね、ここにあるグエルフとかグエリーっていうのは、もともとグエルズっていう動詞があって、それが変化した形なんですね。で、このね、ウフとかイっていう語尾がありますけど、これがつくと、例えばこっちだったらね、あなたが見るっていう意味なんですね。で、そのあなたっていうのはちょっと、丁寧な関係のあなた。で、こっちのね、グエリーだったら、これもあなたが見る。ただこのあなたっていうのはこのね、緊密な関係である場合なんですね。でね、上の×は、この上のオスクエルハンダーのアンダーっていうのは、良いとっていう意味なんですね。だからあなたが良いと見るならばという意味です。下の方は、オスクエリディンダー、この D っていうのはね、t の別の形です。つまり、あなたはとか君は。だから、で、君が、良いと見るならばっていう意味なんですね。で、だからこういう元々の意味があるんですけども、これが転じて、ね、お願いします。もしよかったら、みたいな意味になります。ね、英語のね、ちなみに、プリーズっていうのも、もともと喜ばすっていう意味になって、もしあなたがそれで喜ばせることできるならばとかね、もしあなたがそれで喜ぶならばっていう意味、ね、なんですね、プリーズも。それが短くなっちゃったのが、プリーズです。だから、ウェイズ語はね、その元々のこういうフルバージョンの形が今残って、それが今でも使われています。で、その前にね、お店で喫茶店とか入ったら、なんか欲しい食べ物とか飲み物を言って、オスクエルハンダーって言うと、ね、注文ができますので、ぜひ皆さん試してくださいね。はい。で、このオスクエルハンダーっていう表現とかね、オスクエリディンダーっていう表現は、ウェールズ行くと、あちこちのポスターでよく見られますね。例えば、これなんかは、ね、ディム・グワストラフ・オッル・オスクエルハンダーってありますよね。これは、こうやってゴミ箱があって、その上とかね、そういう脇のところにゴミを置くのをやめてください。でこういう形にしてくださいっていう意味なんですね。この英語を見ると意味がわかりますね。で、こう中のオスクエルハンダーって使われてますよね。それから、タウェルーフ、オスクエルハンダー。このね、タウェルーフっていうのは、これ静かにしてくださいっていう意味です。静かにしてくださいっていう意味ですね、これは。それから、これ、Hello, dwi'n dysgu Cymraeg. Siaradwch yn arafach. Os gwelwch yn dda. ありますね。で、これはハローって言って、これね、ドゥインっていうのはこれ、ラドゥインって意味です。
私、ウェールズ語の勉強してます。だから学習者です。だから、シャルドフンアラバもっとゆっくり始めてください。お願いしますっていうことなんですね。で、こういう感じで、いろんなポスターとかね、こういうところでよく見られる表現です。はい。最後にポイントの4の5やります。出身地の言い方です。はい。出身地の言い方なんですけど、英語だったらね、どこから来ましたかって時に、来るって動詞を使って、Where do you come from? って言いますよね。Where do you come from? で、同じような言い方が、ウェールズ語でもあります。その時に使う言葉が、どこからっていうのがね、オブレって言うんですね。オが、どこから、どこどこからって意味で、ブレがどこってことを表します。で、来るっていうのが、動詞が、どうって言うんですね。これ使って、例えば、あなたはどこ出身ですかだったら、オブレラディヒンドート。オブレラディヒンドート。もし、あなたも親密な関係だったら、オブレリティンドート。オブレリティンドート。というふうになります。で、それに対する答え方はもう単純で、私だったらね、私に聞いてんだったら、私はっていうのはね、ラドゥインですよね。その後にドーとつけて、どこどこって言えばいいわけです。いろんな、ちょっとね、他の例を見てみますと、例えば、オブレラディヒンドートに対して、まあ、日本だったら、ラドゥインドートジャパンとか、ラドゥインドート東京って言います。それからね、例えばやったその三人称の場合ですね。ごめんなさい、まだもう一個あった。ラドゥインドとアベラスウィスというふうに答えます。これアベラスウィスっていうのはこれ、ウェールズの町です。で、もしね、こういう三人称のを聞く場合、例えばディラン・トマスってこれ詩人なんですけども、ディラン・トマスはどこ出身ですか？オブレ、マイ・ディラン・トマス、ドート、マイ・エンドード、アベルタウェイ。彼はアベルタウェイ、英語でスウォンズィと呼ばれるところ出身です。こんな風に答えます。それから、オブレマイヒアンなんドーリアンはどこ出身ですか？例えば、対する答えは、マイヒントとガンブリとなります。で、皆さん、あれと思われたかもしれませんが、ウェールズってカンブリですよね。ガンブリじゃないですよね。それが、マイヒントとガンブリとなっています。で、ここをご覧ください。前置詞のおの後があってね、このおってありますよね。この後に、ここにあるような子音で始まるような地名が続くと、その地名の語詞音が何岡をしてしまいます。何岡って前の課で紹介しましたね。イブレーリヒミント、あなたどこ行きますかって時に、イの後がね、こういう子音で始まってる時、例えば、カムリだったら、ラドゥインミンディガムリってなりましたよね。それと同じことが、おというね、前置詞の音でも起こるんです。はい、じゃあ一個一個の、ね、場合ね、ちょっと練習してみましょう。はい。ここに、こういうページがありますよね。で、ここにある、この子音で始まる、地名の時だけに、何か起こりますから、他の時はね、例えばこういう母音で始まる、地名の時には何も関係ないです。はい、じゃあ、読んでみましょうかね。まず、地名を発音してみましょう。アベルテイビー。アベルテイビー。英語はね、カーディガンって名前です。はい。じゃあ、あなたどこ出身ですか？ね、私はアベルテイビー出身です。というふうに答えてみましょう。じゃあ読みますね。オブレラディヒンドートラドゥインドートアベルテイビー。これは変化がないです。じゃあ次行きましょう。まずね、この地名を発音してみましょう。ポンタプリート。ポンタプリート。じゃあ、ここ出身ですという答え方しますね。オブレラディヒンドートラドゥインドートポンタプリート。ラドゥインドートポンタプリート。じゃあ次行きます。ティーゼウィ。はい。オブレラディヒンドートラドゥインドートオディゼウィ。はい、次ですね。はい、カンムリ。はい、カンムリ。これはもうね、覚えてますよね。
はい、じゃあいきます。O ble rydych chi'n dod? Rydw i'n dod o Gymru. Rydw i'n dod o Gymru. 次。バンゴール。北ウェールズの大きな、ね、大学がある町です。バンゴール。はい。ブの場合は、ブーっていうね、V の音に変わりますね。いきます。O ble rydych chi'n dod? これね、ちょっと私たちでやってますね。じゃあ、ここで言ってみましょうか。Rydyn ni'n dod o Fangor. Rydyn ni'n dod o Fangor. この F のね、F と書いて、V と言いますけどね、この、英語にも V とありますが、上の歯をね、下の唇の上に置いて、ちょっと特に、唇の湿っているところに下を置くと、綺麗な V って音が出ます。もう一回発音しましょう。Rydyn ni'n dod o Fangor. Rydyn ni'n dod o Fangor. 学習しているうちはね、このね、しっかりなんか大げさに、はっきりと発音してみてくださいね。このバンゴール、ね。はい、じゃあ次行きます。はい、北ウェールズのね、ディンビヒってとこがあります。ディンビヒ。はい。オプレ、ラディヒンドート。D はね、この DD。英語の this とか that の発音になりますね。ラディニンドートをヴィンビヒ。ラディニンドートをヴィンビヒ。はい、じゃあ次。グイネスっていうのはこのね、この地域のことですね。はい、ここ出身。G の時は、その G って音がなくなっちゃいます。いきますよ。O ble rydych chi'n dod? Rydw i'n dod o Wynedd. Rydw i'n dod o Wynedd. G が起こっちゃったから W で始まっちゃったんですね。はい、じゃあ次。はい、これ長い地名ですね。M で始まる長い地名ですね。おなじみです。マッハンシェフ。マッハンシェフ。いきますよ。そうそうそう。これね、前のカードもやりましたけども、これ長いので、ね、こういう感じで、3つぐらいの部分に分けて発音すると、ね、読みやすいですね。マッハンシェフ。マッハンシェフ。マッハンシェフ。ね、こうやって発音するといいと思います。じゃあ行きましょう。ね、M も難音化すると、V の音になりますね。この V って音を丁寧に発音しましょう。オプレ、ラディヒンドート。Rydyn ni'n dod o Fachynlleth. Rydyn ni'n dod o Fachynlleth. はい、じゃあ次。シャンベットですね。これ私がウェーズ語を勉強したところですが、正式名称はここに書いてあるように、シャンベトル、ポントステファンと言います。だけど地元の人はね、これとても長いので、シャンベット、シャンベットっていうふうに、短縮形で言うことが多いです。はい、じゃあ行きましょう。LL は L1 個になっちゃいますね。って音になります。O ble rydych chi'n dod? Rydw i'n dod o Lambed. Rydw i'n dod o Lambed. はい、最後。ハヤドゥル。ね、これ滝があるところですね。これ滝って意味なんですね。ちょっとこの町には滝ないですけど、もうちょっと行くと滝があります。はい。RH は、って音ですけども、それが何音かすると、純粋の R、巻き舌音の R って音になります。いきます。O ble rydych chi'n dod? Rydw i'n dod o Rhaeadr. Rydw i'n dod o Rhaeadr. Rhaeadr が O Rhaeadr っていうふうに、R が、R にか、ね、RH の H がなくなってこうなりますね。はい。では、これで、第4課の学習事項終わりです。はい。皆さん、頑張ってね、予習、復習をしてください。ではまた教室でお会いしましょう。失礼します。